ばんは。はい、ということで本日は朝に第4回 AKB48 歌唱力の歌収録してきて、でその後は握式のスプリントの今日は小屋入りでございました。小屋入りでさっきまでバタリして、で帰ってきて今です。ちょっと疲れちゃった。ちょっと明日もね、朝だいぶ早いのでちょっと早めに終わります。ありがとう。歌唱力は朝だね。去年は朝一発目、ほんまに一人目やってんけど、今日は朝一発目のグループやったな。今回は起きて1時間半で歌ったから、おにし去年もそんな感じやった。まあ朝チームの宿命ですね。プルプルしてきたなって。そう、なんかね、リハーサルがあるのよ。リハーサル音信2回歌ってさ、すごいのびのびって歌えたの。あ、楽しいって思いながら歌ってんけどさ、本番は一発なのよあれ。もう島岡です、よろしくお願いしますって歌い始めて、もう一発ね、音がね、ちょっとふって迷子になったの、序盤に。あっって心の心が折れた音がしたそう、最初こう歌い、何の曲歌ったかこうさ、まだ内緒やねんけどさ、歌っててやっぱ緊張するやん。本番一発しかないってなったらやっぱ緊張するのよ。で最初歌ってる時、うわ緊張してる、あ大丈夫、落ち着け落ち着けと思ってた時にうんってなって、はっはっポキってめちゃめちゃ緊張した。あの空気感ほんまもし毎年ね、もう緊張しちゃう。慣れないね。慣れない。プレッシャーに弱いんだなってなんか改めて思った。大根性でなんとかなんなかったかって。なんかこう最近さ、まあ、舞台続いててさ、この間もミュージカルやってさ、こう大きい声とか声量を今出すの頑張ってるからさ、まあ、こういっぱい大きい声出して、まあボイトレとかもさ通い始めたからさ、ここ気にしてよしいけるいけるって思ってた。なんかなんだろう、正直こう毎年ね、この歌唱力に残れるか残れないかで言ったらさ、残れる自信はあんまないのよAKB 他にもね歌うまい子がいっぱいいるから。でもこう大西的にはなんだろう、とりあえず参加して何でもこう経験になるからさ、そう去年の自分よりこうパワーアップこうしたいなっていうのを目標にこれ毎回出ててね、そうそう
にしてもポキってなったなって思ってそう笑っちゃった、なんかプルプルしすぎて、なんか緊張してこうプルプルしすぎて終わった後笑っちゃったなんか自分でこう途中からさプルプルしてるのが分かるからさ、なんかそれあプルプルしてるプルプルしてるってなっちゃった、もろかった。でなんかびっくりしたのがさ、その後こうスタッフさんから LINE 送られてきてね、何やろうと思って見たら、その自分が歌った音源が送られてきてて、去年までそんなのなかったのよ。えっと思って、それ聞いたら、あここで心折れてんなって、なんか大西は自分で分かって普通に聞いてる人は分からんかもしれんけど、なんか自分で聞いてて、あってちょっと確かめてみて、どの辺で折れてんのかなってちょっと見てみてここで折れたんかなってちょっと答え合わせしてみて。表情でわかるかなって、いやどうやろうし、ずっと目つぶってたからさこの目の前の光景を見たらもう大西はあかん、空気に飲まれる、まあ、結局さ空気に飲まれてんねんけどさ目つぶって、私は今自分家のお風呂の中にいると思いながら、そうしていつもお風呂でこうのびのびと歌ってるのを想像して、今ここは自分家のお風呂だって思いながらやってくる、うん、目つぶって歌って、シャワー持ってて、そうシャワー持ちながら私は今歌っているんだよって想像しながら、逆で練習した方がいいねってね思うよ。なんかお風呂で歌ってる時にこの本番のことを想定しながら歌うのが多分いいんやろうけど、お風呂でさ嫌じゃん、ちょっと伸び伸び歌いたいじゃん。まあ、そんなこんなでね、歌唱力の歌収録終わって、ほんまにそのまんまの足で行ってパータリー、長かったね。明日からついに本番でございます。1週間かな、ちょうど14公演、起きてるんですかって。今日6時に起きたの。6時に起きて、違う、6時に起きてない、いや、ううん、6時半に起きたんや。ううん、そんな早くなかったの。あれ、ちょっとあれ、いつの今日の朝の記憶がないぞ。なんか最近一日がさ、なんか一日じゃないのよね、なんかなんかつながってる2日3日ぐらい。うん、明日から朝ショールーム済ませるって感じ。なんか明日、そうね、明日も早いけど、でもなんかヘロヘロやろうなって思った。まだ1回も本番を2回やってないのよ。本番っていうか投資を2回連続でやってなくて、まあ他の現場でもやることないんやけどさ、でも
そうね、多分明日からは朝の方が安心かなって感じかな。疲れてそうなんか。うん、夜って言いながらちょっと朝眠くてできひんかったりとかしたら夜するかなって感じ。また床で寝るのかってね、ちょっとそういう日々でもさ、今多分ねほんま寒いからさ、多分床で寝たらほんまに風邪ひいちゃうから、だからお風呂入りたいと思うしね、寒いから。足キンキンやもん今、だからお風呂は絶対入り、なんかね一番のね理想はこう帰ってきてそのまんまの足でお風呂に入って化粧とかも落としてバーって全部終わらせてからご飯を食べて歯磨いて寝るっていうのが一番の理想なのよね。だからそうね、朝なるべく朝配信したいよねっていう感じやな。こう一回ショールームってなると帰ってくるじゃん、で多分まず先にショールームしてご飯食べてってなったらもう動けへんくなんのよ多分それで いつも多分するね、そのパターンやねんな、寝落ちするとき動けないんですよ、もう。そうそう、ご飯をやからそのまま食べちゃうじゃん。まあショールームした後に多分すぐお風呂に入ればいい話やねんけどね。確かにそれもありやねんな。そうショールームした後すぐにお風呂に入れば解決する問題やねんけど、お腹すくやん単純にお腹空いてるから、そうな、難しいね。まあ、でも一番の理想は帰ったそのままの足でお風呂に入るっていうあれだね。なるべく朝できるように頑張るわ。お風呂スイッチ押して配信、お風呂沸かそう今、追い炊き、今は追い炊きでいいから、ありがとう。でも今日はもう多分お腹空いたから、もうまあショールーム終わった後ご飯食べるじゃん、ご飯食べてそっからお風呂に入れるのかにしよう。でも絶対入らない、明日終わるから。お腹空いた、何食べるのかなって、牛丼、牛丼食べるよ、ご褒美に牛丼。今日は好きやって、うん、コンビニ全然コンビニやけど、コンビニの牛丼です。自分では作らんのって、作らんよこんなよろそいのに時間ないんだもん、スーパーも閉まってる今回の舞台は長いね。確かにね、なんか最近の中で一番長い気がする、期間が。おいそうよね、
で、大体毎日2公演やから、ね、大変そうだわ。マチネなんちゃら言うやつです。マチソワでな、マチネソワレ。日程長いとファンも足を運びやすいって。ほんまに来てくれる？明日から。来てくれるかな、みんな。お、てくれますか。嬉しい、ありがとうございます。今回配信とかがないからね。そうなんですよね、あれなんですけど。と、2人の箱大きい。なんかでも今日見てみて、なんか客席は200人ぐらいになったかな。でもなんか奥行きがすごくて、天井も高いから、そうって感じ。天井めちゃめちゃ高かった。小さくない。そう、小ホールの方なんですよね、今回は。そう、このマイクもないから、今回。そうそうそう、大きい声を出してね、頑張らなければならないんですけど。そう、そう、地声なんだ。地声っていうかね、フットマイクかな。床とかになんかマイクがついてるんですよね、今回。これがないから、今回はそれでも西田すごい苦戦をしたんですけど、なんなら今もしてるんですけど。そう、そうね、そう、頑張ります。大きい声を出すのは体力がいるんだなと改めて実感しました。ということでですね、11時だ。緊張はあの早いね。もう先にお風呂、じゃあ先にご飯を食べてお風呂入って、もうすぐ寝る。よし、 OK、 そうしよう。ということでですね、じゃあお風呂後、お風呂後じゃない、ご飯後、大西が無事お風呂に入れるように皆さんは願っていてください。大西お風呂に入るためにご飯を食べた後絶対に動けよっていう風に祈っていてください。大西も頑張って体を動かしてお風呂に入りに行くので、ありがとう。みんな、みんなの思いがきっとこの胸に届くから。お風呂に入るためだけのことをちょっと壮絶にしてるけど、ありがとう。みんなの思いを背負って牛丼を食べた後にお風呂入ってくるね。ありがとう、任せて。頑張るね。
ありがとう。ということでこの続きはちょっとあれですね、ということでじゃあランキングの方を1位の方から読んでいきます。いきますよ。1位、コバアットマーク大西よしさん、ありがとうございます。そしてイエイ。そして2位がハギハギさん、ありがとうございます。イエイ。そして3位がケイジさん、ありがとうございます。イエイ。そして4位が KITT さん、ありがとうございます。イエイ。そして5位が大輔さん、ありがとうございます。イエイ。そして6位がカホアットマークニコニコニコさん、ありがとうございます。イエイ。そして7位が RTO アットマークオニシグマリアさん、ありがとうございます。イエイ。そして8位がマンツさん、ありがとうございます。イエイ。そして9位が SL アットマークオニシグマクシスプーガンバさん、ありがとうございます。イエイ。そして10位がコーヒーレンさん、ありがとうございます。イエイ。そして11位がカッキーアットマークオニシグマアットマーク明日は竹村彩乃さんに会いに行きますさん、ありがとうございます。イエイ。そして12位がツバッサーさん、ありがとうございます。イエイ。そしてラスト13位がサトチアットマーク大西軍さん、ありがとうございました。イエイ。はい、ということで別に飽きたわけじゃないよ別に飽きたわけじゃないよ。みんな飽きたなってなんかコメントしてたけど、別に飽きたわけじゃないよ。別に飽きたわけじゃないないし、かといって他に言い訳も別にないねんけどさないねんけどさ、来たわけじゃないし、ということで一人テンションでお休みって言うとしゃあないな。じゃあ最後にそうするわ。じゃあ今日はそろそろ終わるね。今日もお話できて嬉しかった。明日もさ話したいなって思うねんけど、いい？ほんまに？ほんまに？ありがとう。じゃあ明日も待ってるわ。じゃあはい。いきなりですが質問です。皆さんの好きな色は何ですか？ん？でもやっぱりそこはせーの、桃色。はい、ありがとうございます。奈良県代表の大西桃花でした。今日も見てくださった皆さん本当にありがとうございました。じゃあおやすみ。また明日。バイバーイ。ありがとうございました。バイバーイ。